岡市に住む宝部優斗さん、19歳。自閉スペクトラム症と重い知的障害があるが、家族から自立し、アパートでヘルパーと暮らしている。マッサージ、日焼けする、日焼け、日焼けする、日焼け、日焼けする。優斗さんはコミュニケーションが独特で、こだわりが強く、環境の変化に弱い。自傷行為があるため、ヘルメットをかぶっている。突発的に激しい行動を起こす。大声。音が響くほどのジャンプ。こうした行動が出てしまうのは、優斗さんが強度行動障害を併せ持っているためである。強度行動障害は生まれつきの障害ではなく、自閉症や重度知的障害の二次障害だ。自傷、他害、規制、睡眠障害といった激しい行動が通常では考えられない頻度と形式で現れる状態のことを言う。優斗さんから見える世界は不安に包まれている。強度行動障害は、周囲の環境や関わり方のミスマッチによるストレスや不安が引き金となって現れるからだ。昨年度、国が初めて行った調査では、全国で少なくとも4万人いることが分かっている。父と母、妹の4人家族の長男として生まれた優斗さん。自閉症と診断されたのは3歳の頃だ。こだわりの強い行動などはあったが、家族のもとで健やかに成長。行動が激しくなったのは思春期を迎えた頃だと母、志保さんは振り返る。日常生活がままならなくなるほど、ちょっとその行動障害が激しくなってきたっていうのは、まあ中3ぐらいから、その大声を出すとか頭打ちするっていうのがひどくなって、で高校1年生になって、もそれがもう振り切れたぐらいに、もうさらに激しくなったんですよね。学校生活で抱えた不安やストレスが、成長期のエネルギーと相まって爆発した。頭打ちも血が出るぐらいやったりとか、もう大声 もうずっと学校中叫び声がずっと響き渡ってる感じだし、そうで、まあ朝も早くっていうか、夜中に起きてね、2時3時に起きて騒ぐから、もうドライブに毎日連れて行かないといけなかったり、毎日、毎晩っていうような、だからそういうちょっともう限界っていうところまで来て。優斗さんは高校1年の夏に3ヶ月間緊急入院。退院して自宅に戻ると、再び状態が悪化したため、自宅で暮らすことを断念し、入所できる施設を探した。しかし、大声などが他の利用者に影響を与えるなどとして、
20カ所以上から受け入れを断られた。なんていうんですかね、もう長い暗闇の出口のないトンネルっていうか、そういうところにこう、あのもう社会とは隔離されたところにもいるような、そういう気持ちでしたよね、うん。家族の悲痛な声は全国から上がっている。強度行動障害は日常生活において常に介助を必要とし、かなりの努力をしても家庭だけで養育するのは難しいとされている。一方、国は障害者が施設ではなく自分で選んだ地域で暮らす地域移行を掲げてグループホームを推奨している。しかし強度行動障害がある人たちに対応するところは少ない。こうした現状を受け、厚生労働省は強度行動障害がある人についての検討会を初めて開いている。3月にも支援体制の在り方を取りまとめる方針だが、望むサービスにたどり着けていない、あるいはニーズが満たされていないケースが1000件近く報告されている。志保さんはやむなく自宅近くにアパートを借りて、優斗さんが高校1年の時ヘルパーとの生活をスタートさせた。当初日中はヘルパー、夜は志保さんが泊まり込んで介助していたが、夜勤のヘルパーが毎日入ってくれるようになった今は、優斗さんは完全に家族から自立し一人暮らしをしている。掃除する、うん、掃除する、する掃除するけど、どうする、ご飯はどうする、食べる、残す、食べる、残す、残す、残すね。利用している福祉サービスは長時間生活全般を総合的に支援できる重度訪問介護だ。2014年から強度行動障害があるような知的や精神の障害者たちも利用できるようになった。やっぱ朝は言うほど、あの、ええ、言うけど食べなかったですね、あんまり。どういうこと？昨日と一緒か、ええ、昼はすごいお腹と噛む。およそ10人のヘルパーが交代制で24時間切れ間なく優斗さんの地域での一人暮らしと日中の活動を支援している。自宅アパートからおよそ1時間高校卒業後、日中通っていた事業所が突然休業となったため、代わりにこの山小屋を借りて毎日ヘルパーと通っている。自分のペースで落ち着いて過ごせる暮らしのおかげで睡眠のリズムが整い、自傷行為も減った。強度行動障害は生まれつきの障害ではないからこそ、環境を調整することによって激しい行動を減らすこともできるのだ。大声とか自傷っていうのはありますけども、でもそれはこう優斗君が見せるその一部分なんですよね。その他、それ以外の時は本当にこうやってなんかこう懐いてくれるし、こう落ち着いて過ごしてくれて、だからその悪い面っていうか、その強度行動障害のこう障害の部分だけがすごくこう皆さんこう認識されてますけども、実際にはこうやって過ごしてくれることの方が多いんでですね、本当に可愛いなと思ってます。はい、あ、お利口さんやもんな、いつも。
重度の障害者が対等な立場でヘルパーと契約し、24時間介護を受けながら一人暮らしをすることをパーソナルアシスタンスといい、積極的に利用されている。こういう形が成り立って、まあでやっていくうちに、あ、結構いいなって、これはやっぱだいぶ本人の特性に合った環境を作れるし、その人間らしい生活ができる。やっぱその強度行動障害っていう特性を持っている、本質上そういう本人に合った環境を整える方がベストなんで、本人がこう不快に思う刺激とか気になるものとかを排除できるし、そうするとやっぱり落ち着きを取り戻すことができる。うん。だが日本では強度行動障害のある人を支えるヘルパーも介護事業所も少ない。ゆうとさんの自立生活を支えるため、志保さんはヘルパーの資格を取り、さらには介護事業所とそのための法人も立ち上げた。最近はゆうとさんの他にも強度行動障害のある人たちに対してヘルパーを派遣したり、自らもヘルパーとして介助したりして地域での暮らしを支えている。こんなに家族が追い詰められているのに、本当にどこも受け入れてくれないんだっていうちょっと現実にぶつかって、で、まあ、同じようにこういう、なんていうんですかね、強度行動障害を持っている親御さんっていうのはもう家庭にもうギリギリのところにいるけども、もう自分の人生が終わるまで見ているとか、健康を損ねてしまっても、あ、なんか初めて入所ができるとか、なんかそういうような現実にぶつかって、受け皿がない強度行動障害がある人たちの受け皿を作るために、まあ、その法人を立ち上げて。そんな志保さんだが、今新たな難題に向き合っている。日中活動に利用している山小屋をこの春に退去しなくてはならなくなったのだ。新たな場所を探すことを機に、志保さんは強度行動障害のある子どもたちが日中過ごせたり気軽に立ち寄れたりする児童館のような居場所を作ろうとしている。その運営費用のために寄付を募るサイトを立ち上げた。介護サービスからは外れてしまうため、公的な補助金が出ないからだ。志保さんは地域の人たちにも居場所作りについて相談を始めた。草の根的にやってちょっとずつつながっていけばいいなと思ってます、うん、でもまあみんなこの家を親が見るのは限界だし無理だっていうのはもう分かってはいるんですよね。僕が一番理解したのは、うん、子供より親の方が先に亡くなる。そう、うん、だからその後誰がこの子たちを守っていくのっていうことが一番の課題かなと。親たちがグループになって支えていって、そのグループをまた健常な我々がね支えてっていうふうにな組織作っていかないと難しいかなと思うんですね。もう一番の悩みでしょうね、親御さんたちはね。そうですね、死ぬに死ねないって感じですよね、うん、もう、うん、1年以上かけて物件が見つかった。
障害者の児童館としてスタートする前に、優斗さんと志保さんが下見に訪れた。ね、綺麗だね。トレ君綺麗だね。トレ君、トレ君。あ、トイレでなんでそこトイレでわかるんだろう。ここは地域に開かれた居場所にしたいと志保さんが話す。逆に隔離してしまうとモンスターにしか見えないかったりもするけれども、意外に近くにいると本当にピュアだし、なんか地域の人たちの交流とかも大事にしたいなと思ってるんですよね。今後ね、ずっとそういう寄付をいただくっていうように、そういう、まあ、こっちも団体にならないといけないと思うし、まあ、何よりもそこが行政が支援してくれるっていうのが、まあ、最終的に福祉になっていくっていうようなふうになっていけば、いいモデルケースができるなと思うんですよね。居場所の名前はおかえりハウスだ。やっぱ社会に居場所がないっていうのをすごい感じてると思うんですよね。もうね、お帰りなさいっていうとか、もういらっしゃいとか、そういう迎えてくれる、受け止めてくれるっていうような居場所が社会にもあるよっていう、これからいっぱい作っていかないといけないよっていうような、こうなんていうんですかね、こう一つそういう動きにどんどんなっていくといいなって思ってます。